バルセロナ博の紋章バルセロナ博は9世紀から17世紀まで続いたカタルーニャの君主。バルセロナ博領はカール大帝がエブロ川の北の土地を征服後に創設した。これらの土地はスペイン辺境博領と呼ばれ多様な博領に分割されていた。バルセロナ博領は常に 他の白領を同時に保有しており、その後すぐ一体の第一位の座を獲得してきた。白領として一つの家系が世襲し、家庭庁がカロリング町にとって変わった後すぐ、伯爵と総主国、フランク王国との関係は弱まった。11世紀、バルセロナ伯はアラゴン王国との同君連合を形成、一人の君主の下でに各国統治を行うようになった。 1258年、フランス王がコルベイユ条約において、バルセロナ伯領への封建的な総主権を放棄した。バルセロナは、アラゴン王国の一部のままであり、1500年前後には、カスティーリ王国と統合し、スペイン王国を形成した。伯領の最後の残存した証拠は、18世紀のスペイン継承戦争後取り除かれた。バルセロナ薄は現在、 スペイン国王が持つ世襲称号の一つとなって残っている。また、スペイン国王の法廷推定相続人たるアストリアス公もカタルーニャ貴族として去るベラ博及びバラゲー領主の称号を有する。20世紀バルセロナ博の称号が久方ぶりに公に現れた。亡命していたスペインブルボン家の大井継承権保持者フワンデボルボーンイバッテンベルーグが バルセロナ博とされたのである。フアンは、長男フアンカルロスが、当時のスペインの独裁者、フランシスコ・フランコによって、後継者にされると、多い請求権を取り下げ、代わりに歴史ある王家の称号を欲したのである。フアンカルロス一世は1975年の、フランコの死で即位すると、1977年に、父フアンの多い継承権を認め、 バルセロナ博の称号を与えた。ファンは1993年に亡くなるまでこの称号を保持し続けた。その後、バルセロナ博の称号は、ファンカルロス一世へ返され、現在に至っている。バルセロナ博フアンの未亡人マリアデラス・メルセデスは2000年に亡くなるまで、バルセロナ博費の称号を使用していた。人名は、カタルーニャ語表記を優先する。 スペイン偏境白陵ラモンバランゲー1世のボヒラモンバランゲー4世はアラゴン女王ペトロニラと結婚しアラゴンとの同君連合を成立させた。二人の息子であるアルフォンス2世はカタルーニャとアラゴンの君主位につきバルセロナ白陵とアラゴン王国を共に統治した。アラゴン市ではこの王家はバルセロナ家と呼ばれている。マルティ1世の死により ギフレタモン博以来断景で世襲されてきたバルセロナ博家が断絶した。カスペの妥協に至った2年後、カスティーリ王家であるトラスタマラ家からフェラン一世を迎えた。フェランの母エリオノールがペラ四世の娘であり、最近親の男子であったためである。フェラン二世はカスティーリャ城をイサベル一世と結婚し、スペイン王国が成立した。彼の死後、 ハプスブルク家の孫、カルラスが継いだ。スペイン継承戦争の間、スペイン王位を請求したのは、以下の人物である。カルラス2世没後、スペイン王位を継承したのは、ブルボン家のフェリップ4世であった。イングランド王国、ネーデルラント連邦共和国、オーストリアら大同盟諸国は、対立候補として、ハプスブルク家のスペイン王位請求者、カール大公を押し、 軍事支援を行った。カタルーニャは事実上フェリプを受け入れていたが、これをついにやめてしまった。1705年にカール大公はバルセロナに到着し、1706年にスペイン王であることを宣伝した。1705年から1714年まで続いた戦争の結果、カール大公の外国人同盟側が恩恵を受け、 カタルーニャとアラゴンの両方にとっては災いとなった。1710年以後、バレンシアとアラゴンにおける独自の政治行政機構と特権が廃止された。1711年、兄オーゼフ一世の死により、カール大公は皇帝カール六世として即位するため、オーストリアへ戻った。大同盟諸国は、ハプスブルク家の領土拡大につながるとして、カール六世主事に、 消極的となり、フェリップ4世を押すスペインフランス側と交渉を始めた。徹底抗戦を呼びかけていたカタルーニャ、そして同時に、スペイン王家に反旗を翻したバレンシアとアラゴンは、達成力からの支援をしない、スペインフランス領軍の侵入で国土が荒廃した。ユトレヒト条約によって、カタルーニャの抵抗運動は封じられた。七百十四年九月十一日に、 バルセロナがスペイン軍によって陥落した。1707年から1716年の間にフェリプ4世は全領土を中央集権体制下のスペイン王国に統一した。バルセロナにおいて1716年1月の新国家基本法によってジャナラリーター、コルツといった抽選以来の組織がすべて廃止された。マドリードから軍、 民療法を統括する総督が派遣され、大学が廃止された。カタルーニャ法は廃止され、公の場でのカタルーニャ語の使用も禁止された。バルセロナ博の称号は、独立したカタルーニャ君主が名乗るものではなく、スペイン王が名乗る多くの称号の一つに過ぎなく、なったのである。ありがとうございます。